今回は、いよいよシーズンインの、スイレンの植え付け方法、株分け方法、植え替え方法を、紹介していきたいと思います。新しくね、今年からスイレンを育ててみようっていう方や、まあ、スイレン買ったんだけど、どうやって植え付けていいかわかんないという方や、まあ、去年ね、スイレンを買ったんだけど、株分けや植え付け、植え替えはどうした方がいいのかなっていう方をね、ぜひね、この動画見ていただければ、スイレンの植え付け方や株分け方法、植え替え方法もわかると思いますし、まあ、去年ね、スイレン買って植え付けつけたんだけど全然咲かなかったよっていう方はね、ぜひね、この動画を見てポイントを押さえていただければ多分ね、皆さんでも、簡単に、開花させることができると思いますので、ぜひね、この動画を見て、スイレンをバッチリ、植え付けていってください。そうすればね、今映ってますようにこれね、我が家で去年咲いたスイレンたちなんですけど、まあもっとね、いろいろな種類咲いてるんですけど、ちょっと、ね、一部、紹介してますが、こんな感じでね、初心者の方でも綺麗にスイレン咲かせることができると思いますので、ぜひね、この動画を見て、スイレンのことを完璧にマスターしてください。そうすればね、今年のまあ春から夏にかけてこんな感じの綺麗なスイレンが見れると思います。このチャンネルでは主にビオトープ、メダカ、スイレン、アクアリウムなどのね、動画をアップしてますので、ぜひね、チャンネル登録まだの方はチャンネル登録の方をお願いします。またね、サブチャンネルでは、観葉植物の、チャンネルもありますので、観葉植物好きな方はぜひね、そちらもチャンネル登録お願いします。今回ね、植え替えを紹介していくのは温帯スイレンですね。まあ、スイレンの中にはね、まあ、大きく分けると温帯スイレンと熱帯スイレンがあります。まあ、そのね、ハーフの、最近出てます ISG 種っていう、まあ、スイレンもあるんですけど、それはちょっとマニアックなので、まあ、熱帯スイレンと温帯スイレンが主にあるよっていうのを、分かってもらえばいいと思います。で、今回紹介する温帯スイレンがよくね、まあ、日本でも馴染みのあるあの池とかに生えてるね、一般的なスイレンですね。で、寒さにも強く、まあ、一般的に出回ってるのが、まあ、その温帯スイレンですね。熱帯スイレンっていうのは、まあ、あったかいとこにあって、日本ではね、そこまで、まあ、最近はね、結構お店とかで売ってますが、寒さに弱くてね、池とかにはないスイレンですね。まあ、大体ね、まあ、初心者の方育ててるのは温帯スイレンだと思いますので、今回はですね、その温帯スイレンの植え替え、植え付け方法を、紹介していきます。熱帯スイレンの方もね、また今度紹介していこうと思いますが、まあ、温帯スイレンが、まあ、初心者の方にはおすすめです。簡単ですしね。まあ、で、自分がね、育ててるね、スイレンが温帯スイレンなのか熱帯スイレンなのかわかんない方はね、まあ、そうですね。こう、横にね、どんどん伸びていくのが、温帯スイレンで、冬のね、寒さにも全然耐えられるのが、まあ、温帯スイレンですね。まあ、葉っぱとかね、見ればわかるんですけど、熱帯スイレンはどっちかっていうと、球根状ですね。球根みたいなのから、まあ、伸びずに葉っぱがちょろちょろって出てて、多分冬になると完全に枯れちゃいますが、温帯スイレンだとこんな感じでね、冬でも、水中葉っていう葉っぱを出してますので、ある程度ね、見分けがつくと思います。ちょっとね、どっちかわかんないよっていう方はね、まあ、コメントいただければ、まあ、自分がわかればですけどね、お答えしますので、わかんない方はぜひ、コメントください。そして、温帯スイレンはですね、できれば毎年植え替えをしてあげてください。なぜかというと、温帯スイレンはこんな感じでね、どんどん横に伸びていくんですよ。で、横に伸びていくと、こんな感じで、壁にね、ぶち当たっていっちゃうんですよね。そして、こんな感じで脇芽もね、たくさん出てきます。で、そうするとね、脇芽に栄養が取られてしまって、開花数が落ちたり、花がね、ちっちゃくなっていったりするんですね。栄養が親株の方に行かずに分散されてしまう。あと、壁にぶち当たってしまって、成長ができなくなってしまう。そういったね、パターンが多いので、そうするとね、やっぱね、花がね、咲きにくくなってしまうので、できればですね、毎年スイレンは植え替えてあげた方がいいです。で、今回はこの植え替え方法を紹介していきます。我が家ではね、このプランターに植え付けてるんですけど、まあいろいろね、まあ、丸い鉢に植え付けたり、まあ、植え付ける容器はいろいろあると思うんですけど、まあ、自分的にはね、このプランターをおすすめしますね。まあ、先ほど言ったようにどんどんね、横に伸びていくので、横に長い容器がおすすめです。まあ、こんな感じで我が家みたいなめちゃめちゃでかい、プランターじゃなくても、100均でもね、細長いようなプランターとか、なんかボックスみたいなのが売ってると思うんで、まあ、そういうね、まあ、小さめのやつでも横に長い方が、自分的には、いいと思います。こんな感じでめちゃめちゃ根っこが張ってますし、脇芽もね、いっぱい出てきてますよね。まあ、こんな感じでまず容器から、スイレンを取り出しますね。もう根っこパンパンに張ってるんで、ひっくり返せば、簡単に取れると思います。で、このね、まあ、プランターで育てるね、おすすめな利点があって、今全部取り出しちゃってますけど、全部取り出さずにね、すごい簡単に植え付けができる方法もあります。まあ、プランターならではの方法なんですけど、これはね、また別の動画でちょっと紹介しますが、
そのね、プランターで植え付けた方がいい利点、まあ、スライド式植え替えっていうのができるんですよね。まあ、前のね、動画去年ですね上げてるんですけど、まあ、ちょっとね今年もその簡単なスライド式植え替えを、紹介していこうと思いますので、それで、ね、また別の動画に出しますので、ぜひね、まあちょっとどういう容器に植えようか悩んでる方はね、プランターをおすすめします。なぜおすすめするかっていうのは多分ね、また後日アップする、そのスライド式植え替えの動画を見ていただければわかると思いますので、ぜひそちらも見てください。まあ、とりあえず、まあ、今回はね普通の植え替え方法をやっていきたいと思います。まあ、一般的なね、まあ、植え替え方法ですねをやっていこうと思います。まあ普通に、こんな感じで植え替えてもらっても大丈夫ですし、まあ絶対プランターじゃなくても、いいので、まあ、そのね自分の容器に合った、植え付け方法等を、やっていけばいいと思います。こんな感じでまずはね、取り出したスイレンを、まあそうですね、こういう感じで、まあ、水圧ですね、これもねハスの植え替えと同じように水圧でね土を、落としてあげます。スイレンはねこんな感じでどんどんね土の中に埋まってってしまうんですよ。どうしてもね埋まってしまうと花上がりが悪くなってしまうので、それもまあ植え替えるポイントですね。どうしてもねこの芽がねどんどん土の中に潜ってってしまうんですけど、できるだけね成長点ですね、スイレンの芽が土じゃなくて、まあ水面っていうか何て言います、土の上に出てるのがベストなので、それもねやっぱね毎年植え替えてあげた方がこんな感じでどんどん出てきますよね、成長点が。なので花がね咲かない原因は結構ねそういうところもありますね。このね成長点がどんどん潜っていってしまって、まあ、成長点に日が当たらなくなってしまうとやっぱりね花つき花上がりが悪くなってしまうっていうのもあるので、こんな感じで毎年植え替えて、まあ、成長点を土の上に出してあげるっていうことがね結構大事です。でまあこんな感じで、まあ、ホース、まあ、水圧を使ってですね、バンバン泥を落としていくと、こんな感じでどんどん水蓮が出てきます。こんな感じで泥を落とすとね、いっぱい芽が出てきますね。一番先頭の、立派な芽が、成長点ですね、親株ですね。で横にこういっぱいの脇芽が出てきてます、ね、これが親株ですね。もうつぼみも出てますね。これタンク1ですね、温帯水蓮のタンク1なんですけど、で脇芽がねこんな感じでいっぱい脇芽からもつぼみが出てますね。でこの脇芽にやっぱね栄養取られちゃうので、この脇芽をねどんどん取っていくのが、まあ、株分けですね。でその取った脇芽も、株分けした苗も植え付けていけばね、そちらもどんどん、成長してきて花が咲いてくれます。こんな感じで長さ測ってみると多分50センチぐらい、そうですね50センチぐらいありますね、ほぼ。なのであのプランターが多分60センチぐらいだったので、ほぼほぼねやっぱパンパンです。もう成長する余地が、ない感じになってますよね。めちゃめちゃ立派に育ちました。こんな感じでねめちゃめちゃ長くなるんですよ。で株分け方法としてはこういうとこにね、これですね、この親株から横にこう出てきてる芽がありますよね、こういうのをどんどんね株分けしていきます。でこんな感じでちょっとグリグリやると簡単にポキって取れますんで、それをねひたすらバンバン取っていきます。まあハサミとかでもいいと思うんですけど、多分ハサミ使わなくても簡単にちょっとグイグイグイってやれば取れますんで、こんな感じで脇芽をねどんどん取っていきます。いっぱいついてるのでこんな感じでグイグイってやると取れます。ちょっとなんか土がいっぱいついて取れなかったのかもしれないですけど、こんな感じでちっちゃいね脇芽もあるんで、こういうのもねできるだけ取っちゃった方がいいです。こんなめちゃめちゃちっちゃいですけど、こういうのも取っていきます。やっぱね脇芽に栄養が取られちゃうのでね、できるだけ、取ってあげて親株一本に集中させた方がいいですね。栄養はこれとかねめちゃめちゃ立派ですよね。脇芽2つついてますね。で脇芽をこんな感じで土を取っていくと、こんな感じで脇芽と脇芽、まあ、2個できてますね。脇芽からまた株分けって感じですね。脇芽の株分け、もうこんな感じで、この立派なのとか、まあこのちっちゃいのでもね多分花咲くんですよね。多分ね去年アップしてる動画でもあると思うんですけど、まあ、めちゃめちゃちっちゃいね脇芽を植え付けて、まあ、花まで咲いたんで、結構ねスイレンの成長すごいですよ。この立派なのだったら、これだったら全然花咲いてくれると思いますね。この辺もなんで株分けして、まあ、植え付けてどんどん増やせますし、スイレンのねお花いっぱい楽しめますよね。もうどんどんね容器が増えてきますよね、まあ、こんな感じでバンバン株分けしてきます。でどんどんねこんな感じで株分けしていくと、最終的にねこの親株みたいなの1本だけになりますので、そしたらねこの親株を植え付けていくんですけど、これ50センチぐらいあるじゃないですか。これめちゃめちゃね長いので、このままでは植え付けていけないので、そうですね、この後ちょっと植え付けの処理をしていきます。まずねちょっとね取り出した、株分けしたですね小株たちが、まあどのぐらいあるのかちょっと見ていきましょう。
かなりのね数収穫できましたね。でこのぐらいの小株ならね、多分ほとんどどれも全部植え付けても花開花までいけると思います。まあお住まいの地域とか育て方によっては変わりますが、まあ去年のね自分の動画でもアップしてますが、めちゃめちゃねちっちゃい、スイレンの苗でも、開花までいけましたので、これとかですね、このぐらいでもね開花多分いけますね。まあそうですね、その去年の動画ぜひ気になる方は見てください。どれぐらいだったら開花できるかっていうのがね分かると思いますので、ぜひ見てください。まあ育て方とかね、まあその辺にもちょっとよると思うんですけど、まあうまく育てればいけます。でこちらが親株ですね。めちゃめちゃでかいですよね、こんな感じ でこれねこのまま入れると結局こんななって、結局成長点あそこからなんで、もう多分10センチ、まあこれ確か50センチあったじゃないですか。でプランターが多分60センチなので、これで植え付けたらもう成長できるスペースが10センチしかないんですよね。10センチって言ったらね、もう一瞬なんですよ。一瞬でね、多分もう春、まあ春、まあ夏前にはね到達してしまうぐらいなんで、なので切っちゃいます。だいたいスイレンで言われてるのは成長点からだいたい10センチあればいいって言われてますね。こんな感じでこのぐらいあれば、まあ、開花できるサイズですし全然成長するってことなんで、まあ10センチぐらいね残して後ろの方はね切っちゃいます。で後ろの方はねもういらないです。まあ10センチ、まあせっかくねでかいので、まあ立派な株がある方はまあ15センチぐらいがいいと思いますね。だいたい15センチ測って今グイグイってやってるところら辺で切ろうと思います。そこがだいたいね15センチくらいですかね。まあ20センチぐらいかな、ちょっとねでかいので余裕を持って20センチぐらい切っときますが、まあだいたいね10か15センチぐらいでいいと思います。こんな感じでハサミで真っ二つに切っちゃいます。切れました。これめちゃめちゃ太いんでね、めちゃめちゃ硬いんですよ。こんな感じでパッカリパッカリと切っちゃいます。でそうしましたら、こっちのね切った方のここね、多分ねこっちはもうダメだと思うんですよね。芽出てこないと思うんですよね。なのであっちはね捨てちゃいます。ちょっとね芽出てくるか試しに水につけときますが、多分ねダメだと思います。でこっちのね株を使います。もちろんねこの植え付けのポイントと一番重要なポイントとしては、こっちに伸びていくのでプランターの、ね、一番隅に植え付けてください。成長点を開けて、こっちだとね真ん中に植えちゃうとこんだけしか成長できないので、一番隅に植え付けて、もう成長できるスペースをね取ってあげるってことが、これがね一番重要ですね。スイレンの植え付けで一番重要な点ですね。成長するスペースを大量に開けておくっていうのがね基本ですね。よくねお花だとね植木鉢の真ん中とかに植えたりするのがまあベターだと思うんですけど、スイレンはですね寄せて植えてください。成長できるスペースを大量に空けて植え付けてあげるのがポイントです。これがね本当一番のポイントなので、これ絶対マストですね。ここがね多分スイレンの植え付けで一番重要ですね。成長点の方向をできるだけ空けて植え付けてあげる、これが重要です。で根っこはですね全部切っちゃっても大丈夫です。基本ね植え替えの時にこう根っこがね空気に触れちゃうと枯れるって言われてますので、結局ね腐って枯れてしまうのでね、切っちゃった方が新しい根っこが生えてきたり、まあ、腐らなくて済むので、基本ね根っこは切っちゃっても大丈夫ですが、まあ心配な方はねちょっと残しておいても、まあ自分的には大丈夫だと思いますけどね、まあ、残しておいても切っても大丈夫ですけど、結局ね多分枯れちゃうと思うんで、自分的にはねある程度切っちゃいます。でそこはね土が漏れたり肥料漏れしないように穴は全部埋めておきます。結局ね水に沈めちゃうんで、水はけがいいとかは関係ないので、基本ねプランターの穴はね全部閉じちゃってください。閉じちゃう、まあ埋めちゃってください。自分はこんな感じでガムテープで貼っちゃって完全に封鎖してますね。まあね穴がね1個しか開いてないようなプランターとかだったら、そこの穴のとこを多分線がついてると思うので、線で閉めちゃえば大丈夫ですし、まあなんかねビニール袋とかを引いたりしてもらえばいいです。まあそこがね、そこの穴から肥料が漏れたり土が漏れたりしないようにしてください。水はけはね全く必要ないので、ね、水中なんで。で、使う土はですね、今ちょっと見えましたが芝の芽土ですね、こちらですね。まあハスの植え替えの時にも使った同じ土ですね。まあこれがない方は赤玉土の小粒でいいです。もう芝の芽土っていうのは赤玉土の小粒のさらに小さいやつなんですよ。なので、まあ、自分的には、ね、芝の芽土が一番おすすめですが、もう芝の芽土がいろいろ種類がありまして、肥料入りとか砂入りとかっていうのがあるんですけど、基本赤玉土オンリーの芝の芽土を使ってください。まあそれはね、この芝の芽土は、米入りで買いました。米入り多分皆さんのところにもあると思うんですけど、大手なのでね。
芝の芽土を引いてあげてください。コメリの赤玉土オンリーので、肥料は、自分の家ではマグファンプ系の小粒を使ってます。まあ、なぜ、ね、マグファンプ系の小粒かっていうと、まあね、持続期間が長いんですよね。まあ1年って書いてあるんですけど、だいたい水中では半分になるって言われてるんで、だいたい半年ぐらい効くイメージですし、先ほどねちょっと手で、合図してましたけど、リンがね40% ですね。リンが 40% 含まれて、リン多めの肥料なんですよね。まあ、リンが多いと何がいいかっていうと、開花ですね。まあ、花が咲くときに、花はですね、リンの栄養、まあ、リンをね、結構使うので、リンが高めの方が花つきが良くて、花上がりも、いいです。なので、ちょっとね、リン多めの肥料を使ってます。まあ、そこもポイントっちゃポイントですかね。リン多めの肥料を使う。あとは、そうですね、サンドイッチにしていきます。芝の芽土、次はこの今映ってる園芸用の培養土ですね。これはね特にねこだわりはないです。何でもいいと思います。まあ、ここはね培養土じゃなくて、多分ね睡蓮やってる方だったら腐葉土とかそういうのをねちょっと混ぜてると思うんですけど、まあ、自分はねまあ楽なのと、まあいろんな栄養が混ざってるし、いろんな土が混ざってるし、まあいいかなと思って、多分ね腐葉土とかも混ざってると思うので、腐葉土プラスいろんな土プラス、これにもね確かね元肥入りみたいな感じで、多分ちょっとぐらいね肥料が入ってたと思うので、まあその辺のね栄養も込み込みで、園芸用の培養土を使ってます。まあこれはねほんのちょっとでいいですね。こんな感じで薄く敷くぐらいで、まあ先ほど追加した、まあ追加っていうか元肥がね隠れるぐらい、植え入れます。で今年はですね、去年はマグファンプ系を横一列にバーって引いたんですけど、今回はね植え付ける位置だけにしときました。結局ね多分半年ぐらいで切れちゃうってことは、どっかに漏れ出しちゃうかもしれないので、睡蓮を植え付ける真下にだけ敷いときました。で培養土の上から今度はまたですね芝の芽土ですねをバーっと入れてきます。このねめちゃめちゃ細かい赤玉土なんですよ。本当は睡蓮の場合は荒木田土とかその水生植物用の土を使うのがいいと思うんですけど、コスパがねやっぱ悪いですよね。ちょっとしか入ってないのにめちゃめちゃ高いですし、あんまりねお花屋さんとかで荒木田土とか売ってないですし、田んぼの土とかもね、まあ、入手できる人はそっちの方がいいと思うんですけど、まあちょっと厳しいので我が家はね、楽してます。本当はね赤玉土を潰して練ったりするのがいいんですけど、めんどくさがりなので、まあ、妥協してます。で先ほど言った一番大事な、一番端っこに埋めるってことですね。で次にねもう2番目に、めちゃめちゃ大事なことはですね、睡蓮を植え付けるときにこう斜めに植え付けてあげるんですよ。もう成長点が上に向くように植え付けてあげる。こんな感じで植え付けてあげてください。先ほども睡蓮取り出したときに言ったんですけど、土にね埋まっちゃうと成長点に光が当たんなくなって花上がりが、ね、悪くなるので、できるだけねこう土に埋めて、植え付けるんじゃなくて、できるだけ成長点を出して植え付けてあげてください。まあイメージ的に言うとですね、斜め上を向く感じですね。わかります？こんな感じで上向いてるのわかりますかね、睡蓮が。でこんな感じで植え付けてあげて、でここからねまだ土を入れるんですけど、こんな感じでわかりますかね、斜め上に向いてますよね。こう上に飛び出すようなイメージですね。先端の方をこう土に埋めて、成長する方を成長点の方ですね、土に出るようにこんな感じで傾けて植え付けてあげます。これもねかなり重要ですね。普通にね真っ平らに植えてしまう方とかね結構多いと思うので、こう成長点をできるだけ出して植え付けてあげることがね花上がりを良くするためのポイントですね。ここはね結構重要ですね。ここもですね。でその周りにあとはまた芝の芽土をひたすら入れていきます。もうメインはね本当芝の芽土がメインですね。これもう何袋買ったことか多分ねまた追加で買わなきゃいけない。多分3、40袋買っても足りるかどうかですかね。かなりのね量がうちにはありますので大量に買いました。今年はねかなりね睡蓮増やす予定なので楽しみにしててください。でそうしましたら今度はまあ赤玉土の小粒ですね。まあ元から赤玉土の小粒を、やってる人は別にいらないですけど、こうスパラメ土ね細かいので、舞い上がっちゃったりするので、このね赤玉土小粒を、表面に引いて、まあ、コーティングですかね、まあ、コーティングの役割ですね、巻き上がらなかったりこうそうですね滑り落ちちゃったりしないようなために、まあ、コーティングをします。赤玉土小粒 でこんな感じで全体にバーってやってもらって、まあ、大体ね、こんな感じで完成です。まあ、なのでねポイントとしては、まあ、一番重要なポイントとしては成長点ですね。そこを
まあ、成長する方向をできるだけ開けてあげる、あとは成長点を土に埋めず出してあげる、この2点が植え付けで一番大事ですね。この2点だけ気をつけてもらえば、まあ、多分大丈夫です。あとはですね、一番大事なのはさらにね、まあ、さらにっていうとあれなんですけど、植え付けというよりは置き場所なんですよ。置き場所がね、まあ、睡蓮で一番大事です。できるだけね、日当たりがいいところに置いてください。最低でも半日以上日当たりがいい、日が当たる場所に置いてください。できるだけね、直射日光をバンバン当ててください。あのね、日当たりがいい場所でもなんかね、ちょっと木の陰になったりとか、なんかカーポートの、まあ、屋根の下とかだとね、どうしてもね、その直射日光が当たんないじゃないですか。日当たりはいいんですけど、なんか遮られてると、それでもね、太陽の光とか半減してしまうので、もう直射日光がガンガン当たる日当たりのいい場所に置いてください。それがね、一番花上がりを良くするポイントです。もう睡蓮とかハスはね、ほんと日当たりが大切なんで、できるだけね、日当たりのいいとこに置いていただければ、ほぼ間違いなく開花してくれます。多少ね、肥料とか少なかったり、容器が小さかったりしても、日当たりさえ良ければね、咲いてくれます。最低でも半日以上当たってくれれば、多分ね、まず咲いてくれます。で、花上がりもかなり良くなります。今後もですね、まあ、この睡蓮の成長の様子、あと追肥の方法ですね、肥料をどのタイミングで追肥してあげるかとか、どうやって追肥するのかっていうのも今後の動画で、まあ、アップしていきますし、紹介していきますので、ぜひね、睡蓮初心者の方はね、またそちらの動画の方も見てください。で、植え付けた睡蓮はこんな感じで水中に沈めてもらって、これで完成です。今指さした方向に成長していってもらいます。まあ、こんな感じですね。で、あとは沈めてもらって、まあ、深さ的にはね、成長点からだいたい水深5センチぐらいあればいいと思います。まあ、深くても大丈夫です。5センチ、10センチ。あんま深いとね、成長遅いかもしれないので、まあ、10センチかな。10センチぐらいがベストだと思います。ちょっとね、自分のとこ浅いかもしれないので、もうちょっと水を入れて、だいたい10センチ、5センチぐらいの間で推移するように維持しようと思います。まあ、ここにあるのをね、全部植え替えていけなきゃいけないので、なかなか大変です。まあ、ここだけじゃなくて、まだね、ベランダにもありますし、今年はね、もっと睡蓮増やしていく予定ですので、ぜひね、楽しみにしててください。さらにね、また先ほど株分けした小株とかもね、植え付けてって、まあ、あの小株でもね、どのぐらい花が咲くのかとかもね、今年もやっていこうと思いますし、またね、今回の動画でわからない点等ありましたらね、お気軽にコメント欄にて質問していただければ、まあ、自分のね、わかる範囲でお答えさせていただきますので、ぜひね、もうバンバンコメントしてください。動画わかりづらかったよとか、まあ、あんまちょっとひどいこと言われるとちょっと悲しみますね。ガラスのハートなので、優しくね、質問していただければ、こちらもね、優しく丁寧にお答えしますので、お気軽にね、どんどん質問してください。多分ね、ちょっと分かりにくい動画だったかもしれないので、その辺はご了承ください。本日も動画最後までご視聴いただき、誠にありがとうございます。ではまた。